さあ、こんにちは、ひかりです。今回はね、ハードオフオフハウス大泉店っていう、群馬の大田とかのところにある店舗に来ました。ハードオフ、こっちはオフハウスって書いてありますね。入り口はこの1箇所になってる感じかな。これね、結構お客さんに外国人の方が多い店舗ですね、特徴的には。これスペシャルプライズっていうね、入り口のところに、55円とかの商品がいろいろあって。文具関係とかも多かったかな。写真立て、ファイルとかね。色紙もあったしで、こういうね、壺。こういうのは激安感あるよね。55円から100円か、このコーナーは。で、家具とかもありますね。ソファーとか引っ越すときとかこういうとこ来て買うと安く買えると思います。自転車だ。これまだ入り口付近ですね。でね、このね、レディースの服がね、もうね、100円になってました。安い。で、入店ということで。こんな感じでね、金相場があったりして、ちょっとね、貴重なものがあったりするんだけど、こっちね、おもちゃコーナーですよ。いきなり。昔はね、店内結構奥の方におもちゃコーナーあったのに、今は入り口付近に移動になってました。やっぱ売れるんだろうね。で、ブースカ。ブースカはだいたい1000円ぐらいで買えればいいかなっていう感じのソフビではあります。今のブースカね。これね、ちょっと気になるレトロロボ。堀川玩具が出してるんだって。ボバとかもいたね。激闘者。箱入り。どんどんこれから価値上がっていくよね。戦隊ロボとかもね。そして、バルカン。超かっこいい、これ。一番くじかなのフィギュアかもしれないですね。で、これね、妖怪メダル詰め合わせになってますよ。なっちゃってるよね、今はね。どこ行ってもね。で、これちょっとなんか、海外のお土産ってこともないか日本語書いてあったね。それレトロっぽい。このね、大泉店さんの特徴的に今回思ったのは、おもちゃコーナーね、レトロ玩具が多かった。しかも、なんていうのかな。貴重で価値が上がってるっていうよりも、古いんだけど、今まだ価値上がってないみたいなものが結構あったんで、楽しかったですね。これね、プライズの振り返ってるこのゴモラのソフビですね。メタコレとかもね、ものによってはだいぶレアになってるものもあるみたいで。タイタンソード。これね、仮面ライダークーガの紫のフォームが使う剣です。箱入りで見たのすっごい久しぶりっていうかもう当時以来かもしれない。これはこういう変形トイみたいなやつか。特になんてキャラってわけじゃないんだけど、早川玩具が出してるのかな。で、今も出てるんですよ。なんか、島村とかに売ってますよ。うん。そういう洋服屋さんに売ってます。僕も前買って遊んでたことあるな。ちょっと壊れやすいんだけどね。パーティーメイト相撲。相撲レスリング。多分トントン相撲できるおもちゃかなって感じ。これよく見るね。アギト系の。330円じゃん、メタこれ。ちょっと安い。定価高いからね。そしてゴジラの陶器の中やつって、ちゃんと公式なのかな。でこれもアギトのビッグサイズソフビですね。ここら辺、なんか AKB って書いてなかった今。この日気づかなかった、撮影中には。でね、今気になってるのは多分ね、このね、カイトっていうかタコ。ビーグルカイトって書いてあるね。タコですね。ちょっとレトロっぽい。こういうレトロな。確かにね、タコとかって古いものでキャラクターものでも価値上がってないんだよね。これいくら ?330 円詰め合わせかな。仮面ライダーとか。あとね、北斗の剣のケンシロウとかいましたね。トミカも入ってるのかな。スミッコとかね。こういう詰め合わせ僕好きですね。最近メルカリとかもよく見るんだけど、ガチャ詰め合わせとかでまとめ売りとかで調べるんだけど、やっぱリサイクルショップの方がそれは安いですね。砂場大好きロボ。これガンダムかな。これまあ見る気がする。なんかメタコレをまた見てる。
お、これビックリマンのビックリペンだって。ビックリマンのはね、アイテムコレクターいますからね。ここのね、店舗結構このラインナップ面白いな。そして、鬼滅の刃とかね、詰め合わせで売られてました、フィギュアが。キューボスのなんか、詰め合わせもあったかな。お、これコナンのね、ポアロの安室さんですよ。これ今安いんだよね、結構。お、これも詰め合わせになってる。これなんだろう、何のキャラ？あ、カネゴンだ。で、バルタン星人とウルトラマンもいる。フィギュアで言うとなんか五条悟のフィギュアとかね、ものによってはすごい高く売られてますよね。キューポスのあれか。あれです。なんだっけ。ラムちゃんじゃなくて、ブルマじゃなくて、あられちゃん。あ、会場8号。これね、だいぶ安かったですね。880円。これかなり最近のじゃないかな。マスクフィギュアみたいなやつで。今だいたいいくらぐらいで売られてるんだろうって現地で調べたんだけど、だいぶ安いことが判明しました。あ、目指すだね。目指すは終わっちゃうからね。今度なんかフレンダだっけなんか別のに変わるんですよね。だからいろんな店舗で結構目指すのまとめ売りというかもう処分価格になってるところが多いです。はい。リングパズル。なんかリングパズルなんかこういうね、こういうレトロなの多いんですよ。面白かったよ、だから。この辺のワゴンにもなってるってすごいおもちゃが溢れ返ってる感じ。物量が多い店舗がやっぱ好きですね。スカスカなお店よりも、こうやっていっぱいぎっしりある店舗の方がやっぱ楽しい。あ、これは東京リベンジャーズとかの詰め合わせになってるのかな。今リベンジャーズ安いからね。で、この辺ちょっと100円コーナーみたいになってますけど、これは、ライオンズの、サインボールで、直筆じゃない、球場とかで売ってるお土産用のサインボールですね。コカ・コーラ、FIFA ワールドカップの日韓合同のやつか。なんだこれは。これもなんかちょっとね、平成レトロというか、ちょっと昭和後期みたいな感じするけどね。鏡付きの、なんか小物入れみたいな、アクセサリーケースかな。出た怪獣ソフビ詰め合わせ。これね、ゼアスぐらいのやつですね。だからちょうど僕がちっちゃかった頃のに遊んでたやつらばっかですごいね、馴染みありました。1650円安いと思う、これは普通に。ただ僕はもう全部持ってる怪獣だったんで買わないんですけど、完全にね、良かったよ、これは。持ってない方。しかもね、最近では珍しい装備たちだと思います。ちょっと昭和レトロなね、センスというか、センスじゃないや、羽子板。何これ？猫が遊ぶおもちゃかな。キューポスの白雪姫みたいなのいるよね。キューポスもね、ヒデとかね、結構高くなってますよね。ものによってね。ヒロアカ鬼滅とかはすごい安いんだけど、ヒデの、キューポスが今結構高いんですよ。一番高いかなクレーンゲームで取れた中では。キューポスドールみたいなやつで高いのもあるんだけど、金ドン。金ちゃんのどこまでやるのだっけ？昔のね、バラエティ番組かな。今右下にいた女の人ってあれ、長渕の奥さんだよね、多分。トラさんで共演してたんで知ってるんですよ。トラさんも出てて、長渕とその奥さんが一緒に出てた。で、トミカショーケースとかね。
これどっから出てきたんだろうね、これ。おはガール。まあ、おはスタでしょ、これ。のなんかおもちゃなんだけど、同じのが大量にあって、もう1個100円で投げ売られてました。しかも箱もそのまんまなんだよね、ちゃんと。この輸送箱もね。すごい、どっからのかの倉庫から出てきたんだろうな、お店の在庫で。すごいね、こういうのが楽しいね。しかも安売りしてくれてるの嬉しい。ここね、ディズニーコーナーになってました。ダッフィーとか、結構安かったんですよね、ここ。ディズニー100。まあ最近のかってことは。ダッフィーとか安かった感じするんだよな。あとね、このね、袋の詰め合わせみたいなのが、なんか珍しい55円の詰め合わせみたいなのがあって、楽しかったですね。うん。まあ確かにね、55円だなっていう内容にはなってるんだけど、まあ安い分には楽しいよね。なんかいい感じのガチャ1個でも入ってたらラッキーじゃん。昔のこれピカチュウのこれハッピーセットじゃないかな。モンスターボールが開いてプシューってポケモン発射できるっていうグラードンとかあったぐらいだから多分アドバンスジェネレーションの頃かなと思いますけど、僕が小学生ぐらいの頃のハッピーセットかなと思う。で、ピカチュウ。ほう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 。ぬいぐるみ詰め合わせだ。結構小物類の詰め合わせ多いね。気づかなかったな。結構、どこもだけだ。結構いいのはあるじゃん。220円とかで詰め合わせあるのかな。ね、そんな感じだね。これ、片ずんのかな、片ずんのポチャッコかな。最近のガチャガチャですね。そして、この辺に、まあ、群馬県なんでね、群馬ちゃんいますね。しかも安かった気がする。220円。安い。状態も良かったね。まあ、ぬいぐるみってやっぱ状態も大事じゃん。あれ、こんなからマッサージ機だっけ？こんな感じのトミカあったよね、昔。で、ソーセージのぬいぐるみがあって、バラエティバッグって書いてあるけど、めっちゃぬいぐるみ。宇宙猫みたいな。バラエティパックか。面白いね。めっちゃ触り心地よかった。こういうところからね、なんか、ぬいぐるみとかでもね、例えば、僕が欲しいので言うと、ヨギボーとかが出てきたら嬉しいかな。ヨギボーが出してるぬいぐるみね。100円、ちいかわ。でもね、ちいかわこういうフィギュアってガチャガチャでもあるんだけど、ダイソーにもあるから、そこね、注意が必要なんですよ。僕はちょっと見分けられない。ちいかわまだまだ人気続いてるみたいなもんね。ドラえもんだ。まあ、もらえたやつから飲み物とか買うと。こういうね、雑貨コーナー楽しいんだよね。まあ、ぶっちゃけおもちゃって言われるようなジャンルのものとかもありますからね。マグネット売ってる。これ何のキャラか分かんなかったんだけど、なんだろうね。55円で売ってました、マグネット。これちょっと可愛かったな。ピントが合っていないというね。はい。なるほどね。タツノコプロ系かな、ちょっと分からなかったんだよね。分かる方はちょっとコメントしていただけると助かります。お願いします。夢缶。まあね、チョコボールの缶詰ですよ。まあ1000円以下で買えるのはいいかな、かなり。明らかにお土産だ、サンフランシスコのお土産皿。若者っていうコーナーもあるんだ。これ、唐揚げくんの雑誌付録みたいなやつだと思うんだけど。うん。ローソンで売ってたのかな。北斗星お土産コースターとかね。まあ、若者、お土産品多いよね、やっぱね。今回も撮影ね、DJI Osmo Pocket っていうね、カメラ。まあ一番初代のやつなんだけど、で、撮影いつも通りしてます。ただ編集してるスマホが、なんか Y モバでもらった1円スマホみたいなやつを使ってるんですよ。iPhone 壊れまして。はい。なのでちょっとだいぶ動画が最近変わってきてるかなと思うんですけど。
ご了承ください。はい。あ、スイッチ。スイッチもだいぶ安くなってきたよね、最近ね。ジャンクとかで1万3000円とかで結構本体だけなら買えたりしたから。で、ここら辺ゲームソフト。お、ぬいぐるみコーナーこっちにもあるじゃんっていうことで、ハードオフの方のそばにもぬいぐるみコーナーありまして。もうここね、ハードオフのジャンクコーナーズ、ジャンクみたいなコーナーで、レトロゲームとか、まあ、ショーケースとかもあるんだけど、こっちはジャンクショーケースってことではないのかな。どうなんだろう。お、ゲームボーイミクロだっけ。僕もね、いつか買おうと思ってたけどね、まだ買えてないっていうね。ちょっと欲しいんだけど、でも今の価格ね、ちょっと安めだと思うよ、今時。今3万ぐらいするイメージあるけど。やっぱね、都会に行くごとに値段が上がっていくから、リサイクルショップ巡りはね、地方の方がおすすめなんだよね、本当は。僕的には楽しい。でも都会の方が商品、珍しい商品とか、あと、なんだろう、おしゃれなものとかはあったりすると思うんだけどね。そう、このね、ファミコンのね、丸ボタンが四角のやつがね、初代のやつとちょっとレアみたいですね。これとかも最近だとあんま見かけないよね。スインファミコンだっけ。もうジャンクにもすらないみたいな。PSP もね、PS2 も本体だけでも1000円って最近だと相場より安い気がします。2000円とかつける店舗も多いもん。ね、ロボットがいた、ロボット。お、遊戯王。これね、安いんだけど、中にカードが入ってればめっちゃ安いみたいなとこありますよね。前結構100円で売ってたからね、ガチャ感覚で買えたけどね、あと相手だしね、蓋ね。なかなか最近は安くは箱入りだともう買えないですね。箱なしなら100円で全然買えるけどね。この大泉店さんにもありましたね。クレヨンしんちゃん2。これもまあまあ見るかな。劇場版のクレヨンしんちゃんとかドラえもんってあるんですけど、それの続編をゲームでやるっていうパターンがいくつかあるんですよ。ドラえもんだとなんかギガゾンビの逆襲みたいな。そういうの好き。これね、安室奈美恵の CD の中では唯一、安室奈美恵引退の時に値上がんなかったやつだった気がする。違ったっけこれじゃないっけ一枚だけあったんだよな、なんか。安室奈美恵がジャンクから消えたんですよ。リングフィットだっけこれもね、コロナ禍で流行ったよね。これ釣りのやつだ、スイッチの。バク釣り。じゃあな、釣りスピリッツだっけな。バク釣りバーハンターっていうのもあったんですよ。僕はそれをやってました。釣りスピリッツにちょっと負けた感じはあるよね。さあ、そしてこっちもジャンク機械のコーナーですよ。ラジカセとかスピーカーとか、デッキ系とかパソコンとか。これね、天井から吊り下げるような多分スピーカーで、丸いスピーカーでした。そしてこっちに来ると、レコードとかのコーナーなんですけど、アニメ系結構あったんだよな。ね、この、ね、LD の買い取りを終了させていただきましたので、もう買い取り1円でもしないってことかな。残念ですけど、しょうがないよね。でもレコードはしてるっぽいね。今、ウルトラって見えなかった。見逃したかも。で、こっちはね、100円コーナーみたいなね。で、僕結構カセットテープコレクションしてたりするんで、見るんですけど、なかなかね、演歌以外でアルバムが100円だったら買ってたんだけど、最近ほぼないっすね。あとこういう EP レコードとか、そのシートとか、なんか探したりしてるけど。尾崎清彦、直筆サインなわけないよね。尾崎清彦のサインだったら欲しいわ。釣り場が出てたし。佐世保マイタウン素敵な街っていう歌とか歌ってたんだよ。釣りバカの映画内でね。浜ちゃんと一緒に歌ってたわ。伊藤美咲のお父さん役でしたね。金子昇ガオレットが伊藤美咲と結婚するんだけど、それに反対するお父さんみたいな。で、これマーシャルだっけなんかちょっと高そうじゃないなんか音楽機器だよね。こういうのは僕疎いからわかんないけど、かっこよかったんで、ちょっと見ちゃいました。
さあ、そしてなんかのんびり歩ってますね。床ばっか映してますね。のんびり歩くんじゃない？お、ラジカセ。ああ、いいね。かっこいい、かっこいい。こういうのがかっこいい。最近でも値上がってるの。でも、ジャンクラジカセとか最近ね、ちょっとね、落ち着いてきたんだよな、値段。バカ高くなくなった店舗も多いですね。まあね、店舗によるんだろうけど。これロジクールのスピーカー、割とおすすめされてたやつだ。安い割にいいみたいな。コスパいいっていう感じかな。僕昔結構ハードオフで買ったジャンク品だけでパソコンのスピーカー類作ってましたね。これ坊主じゃん。安い感じするね。そう。ジャンクで買った、なんだっけ、機械。あるんだけど、なんだっけ、音をさ、増幅させるやつを置いて、ハードオフで買ったスピーカーを置いて、みたいな。ソニーのポータブル DVD プレイヤーかな。ブルーレイかなっていうのはね、わかんないとき型番見るのが早いですね。開けれない場合ね。CD、DVD って書いてあるんで、多分ブルーレイは見れないかな。でも880円はかなり安いと思います。デッキ系ですね。僕はやっぱ今欲しいのは、LD プレイヤーね、リモコン付きだったらいいんだけどね、一番は。あとは VHS デッキとか、DVD プレイヤーとかも欲しいですけどね。あと SVHS デッキとかね。結構家に完備しておきたい。これいいと思ったら、車とかに置くのにいいと思いました。安かったし、新品だし、DVD、CD 見れるしと思ったんだけど、うちの車ね、ついてるからいらないよってことになって、買うのやめたんですよ。これちょっと持ち運びできるのちょっと、なんかいいけどね、これね、ちょっと気になっちゃったな、これは。欲しかった、ちょっと。でもやめました。最近ね、あんまりね、ちょっとね、爆買いをするのね、やめてるんで、本当に。本当に。で、そうね。結構さ、リサイクルショップとかでの動画出すと、買わねえのかよみたいにコメント来るんですけど、もう散々買ってるからもういろんな動画見てって感じ。もうこれ以上買いを求めるなって感じ。買うけど今も多少は。でもそこまでバカ買いはしないよ、昔みたいにっていう。大人になったから。大人になってますから、本当に。セガサタン。箱入り5500円。なんかね、最近にしては安い気がする。2200円。そんなもんだよね。僕が買ってた頃で、何年か前、YouTube とかで買ってた頃は550円でしたね。で、330円なら安ってなって買うみたいな。で、これ VHS もありますね。アシドブラックチェリーもあるし。昔ここでね、コサキンの VHS 買ったわ。で、これね、DVD プレイヤー、DVD とか CD とかを収納できるファイルで結構便利なんですよ。今でもね、コレクションしてるんだけど、小堺さんと関根さんのね、バラエティ番組をね、ここで買ったんですよ。ケースボロボロだったから入れ替えたけどね。で、20円で8センチシングル CD 売ってくれてるのいいですよね。ただもうだいぶ売れ残り品かなって感じで、レアなものは抜かれてると思うんだけどね、レアとかちょっと人気なものとかね、そんな雰囲気を感じたので、がっつりは見なかったです。CD レンズクリーナー、これなんとね、この店舗から割と近い熊谷店さんもこれいっぱいありましたよ、100円で。確か100円だった。やっぱ同じ在庫がバーッと来たんだろうね。やっぱね、こういうブラショっていうか、今なんかブラショって言葉出てるよね。そう、ブラショっていうの楽しい。はい、ということで皆さんもこの動画で同じような気持ちで楽しんでいただけたら嬉しいです。はい。ということで、チャンネル登録、コメント、評価ボタンを押していてください。ここら辺からはね、東松山店さんのホビーオフの写真になってます。はい。で、説明欄のリンクもぜひぜひ見ててください。よろしくお願いします。これ熊谷店さんかな？違う。これ熊谷店さんですね。これも、ベータテープとかあった。これちょっとね、はい、これデッキ系とか、LD プレイヤーとかあったんですよ。そう、いろいろ巡ったんでね、そっちは写真だけで。フリーザのね、タンブラー。100円でした。ということでご視聴ありがとうございました。また次回の動画も頑張っていきますんでよろしくお願いします。ではまた、バイバーイ。